なんで急にテーマアニメ映画になってんの？なんかおにぎりの具のがschedule is, and we all know how jealous we Ready to go to two.
ケてるからもっと日本酒。はい、日本酒って言って滑ってます。いやいや、滑ってない。日本酒はええよ。イメージないの。お酒を楽しむ。もう揚げとこがうるさいからカシャカシャな。そうだね。ああ、ニュアンスですわ。もし出会いそう鍵がね。大丈夫ですか？ね、はいはいはい。じゃあそう、ええね。
네.